皆さんこんにちは、こんばんは。本日は富士五湖にキャンプツーリングに来てます。初日はちょっとキャンプして、で次の日に富士五湖の方ちょっと回って富士山でも眺めながら走ってみたいなと思います。本日キャンプする場所は、本栖湖の港湾キャンプ場っていうところでして、湖と富士山が非常に綺麗に見れるところで、そこにキャンプテント張ってちょっとのんびりしたいなと思います。本栖湖から見れる富士山はなんか九千円札の絵にもなってるぐらい綺麗なところなので、ちょっとキャンプテントを張ると最高にいいキャンプができるんじゃないかなと思います。昨日はね、かなり天気が悪くて雨がすごかったんですけど、今日は打って変わってすっかり天気も晴れて非常に走りやすくて気持ちいいですね。ついこの前後ろのリアタイヤがもう丸坊主になってしまったんで、ちょっとタイヤも変えて新品タイヤなんですけど、だからウェットなところでちょっと新品タイヤ、走るのはちょっと嫌だなと思ってたんですけど、今日はね天気が晴れてしっかり路面もドライなので、もう新品タイヤでも安心して走れるかなと思ってすごい走りやすいです。やっぱりねツーリングで結構荷物を後ろに積むので、やっぱり先にリアがなくなっちゃいますね。でそんな攻め込むような走りはしないので、サイドはある程度残ってるんですけど、真ん中がちょっとスリップサインが先に出ちゃう感じですね。変えたタイヤはブリヂストンの BT39 なんですけど、スポーツバイアスってことで、そこそこグリップも効くみたいなので、走ってて安心かなと思って、前も BT39 なんですけど、今回はまた BT39 ってことで、値段も安くてすごくいいタイヤですよ。やっぱり私の技量だと走ってても何か不安になることはないですね。今、本栖湖の横走ってますけど、いやー天気が綺麗でいいですね。富士山もすごいバッチリ見えますし、全然霞んでないですね。霞んでないからもうしっかり富士山も見えるし、いやー今日はいい天気で良かったです。今本栖湖の横を走ってるんですけど、めっちゃ富士山綺麗じゃないですか。上の方まだ雪残ってますね。いやでも今日は天気もいいから、こんな時間でも全然もやもかかってなくて、はっきり富士山が見えますね。やっぱり富士山はやっぱいいですね。いやめっちゃいいですね。よかった今日天気晴れて。今港湾キャンプ場に到着しました。でも今本栖湖から富士山見てるんですけど、めっちゃ綺麗ですね。いやーこんな時間でも全然霞んでないし、上の方は雪ちょっと残ってますけど、今港湾キャンプ場に到着しました。じゃあこれからちょっとキャンプの手続きしてキャンプ場に行きたいと思います。
時過ぎなんですけど、本栖湖から見た富士山です。で今波が収まっているので逆さ富士が綺麗に映ってます。とても綺麗です。はい、じゃあ今山中湖に到着しました。ちょっと曇りですけど富士山はすごく綺麗に見えます。やっぱりまだこの時期だと上は雪が残ってますね。ちょっと風が出てるんで逆さ富士はちょっと撮れませんけど、それでも富士山しっかり見えてやっぱり雄大で綺麗ですね。めっちゃ富士山綺麗です。山中湖から見る富士山、一番富士五湖の中で綺麗に目の前に富士山が見えるんじゃないですかね。なんか燃えたいと思ったら今焼き畑してるみたいですね。なんかすげえ燃えてる。なんか燃えたいと思ったらこの黒いの全部焼いた後みたいですね。焼き肌なんてなんかちゃんと許可取ればできるんですね、焼き肌って。富士山がでかいです。すげえ燃えてる。焼き肌って結構派手ですね。なんかすごい盛大に燃えてます。